職業漫画の熱血主人公よりも嫌な上司に共感することの方が多い。シバトラの主人公はクソっていう話なんですけど。はい。シバトラって漫画読んだことあります？カタカナのやつだよね。マガジンで連載だし。そう、マガジンの。どうやつだっけ？あの中学生っぽい外見の童顔でちっちゃい刑事が青少年の非行に立ち向かうみたいな。ああ、言ったことあるけども全然覚えてない。これドラマ化されたやつなんですけど、イライラしすぎて読めなかったんですよ。2巻ちょいぐらいは読んでやめたんですけど、主人公がね、熱血刑事なんですよね。で、少年の心に寄り添おうみたいな強い気持ちがあって、上司が冷酷なんですよ。で、一番最初にその少年課に少年課に配属されて、その上司の元についていろいろ教わりなさいって言って一緒に歩き始めて、その上司がパチスロ屋でお前一人捕まえてこいって言うんですよ。中高生絶対この時間一人ぐらいいるからっつって、平日の昼間のパチスロ屋に行かせるんです。で、行かせて主人公がわたわたしてる間に、お前雑魚いな、ちょっと見本見せるから見てろっつって、いかにも女子大生風のやつの隣に座るんですよ、その上司が。で、この上司がなんかよく出てるね、世間話始めるわけですね、この女子大生風の女に。何みたいな、何パーみたいな感じになるんですけど、うん、この辺高校生だろう、この辺だったらなんとかこうみたいな、割と緩い感じで話しかけて、まあそうだけど何みたいな言ったところで、急にその刑事であることを明かして、うん、なんかじゃあ報道だねっつって、うんうん、無理やり連れていくわけですよ。っていう流れを見てて、なんでわかったんですかとか言ったら、派手めな女子大生風の服の割に靴がぺったんこのローファーだった。うんうん、靴まで買える高校生はいないと。制服で家を出てきて駅のロッカーとかで着替えるんだけど、うん、靴は大体変わんないから、それを見分けるポイントなんだよとかなんとか言って、うん、見事捕まえてくるわけですよ、熟練の手腕で。で、そいつの名前黙秘するんですけど、まあ、これも熟練の手腕で名前とか学校名とか聞き出すんですよ。で、上手にじゃあ学校に連絡するからねっていう話に持っていくわけですよね。で、それだけはやめてと。うちは厳しい学校だから退学になっちゃうって泣き始めるわけです、この女の子。運が悪かったと思えみたいな、うん、元からお前パチスロやってたんだから悪いことしてんだからっつって電話かけようとしたら、主人公がやめてあげましょうよみたいな感じに止めるんですよね、うん、で、なんやかんやってメモした名前とか住所とかを主人公は食べるんですけど、うん、メモで、いや、 やっぱかわいそう、なんかそれで退学になっちゃうのかわいそうでしょみたいな、ちょっとサボることぐらい人生あるでしょって言ってる、うん、で、なんやかんやそのメモ食ってる間に逃げられるんですよ、この女に。で、この上司はすげえキレるんですよね。てめえ何やってんだっつって。やっぱこう、そんなんで人生台無しになっちゃうの、かわいそうですよって言って、まあ物語としては一旦そこは終わって、なんかまた大きい事件があって、そこも同じような体でずっと主人公頑張るんですよね。なんか彼を信じてあげましょうみたいな。救われた方がいいですみたいなこと言って、こう、なんやかんややって、その大きい事件解決して、で、一番最後に、冒頭で逃げ出した女の子が、すごい真面目なパリッとした姿で制服着て登校中にこの主人公の刑事とすれ違うんですよね。で、この子も、あ、刑事、あの時の刑事さんだみたいな、うん、あれからは真面目に学校行ってますとかなんとか言って、で、信じてくれてありがとうございましたみたいな感じですれ違っていって、あ、よかったなみたいな、なんかハッピーエンドの2個があって終わるみたいな構成で、うん、多分コミックス2巻が終わるんですけど、で、その最初に逃がした時とか途中でずっと信じてあげましょうよとか言ってる間、ずっと上司は切れてるんですよ、冷酷だから、うん、お前のせいで逃げちゃったじゃないかとか、いや、見せしめを出さないとそのみんなの飛行が止まらないからやらないとダメだよとか一貫して言ってるんですよ。僕絶対上司の方が正しいと思うんですよ。絶対熱血主人公の方が間違えてると思うんですよね。でもそれが物語の間ずっと一貫して貫かれてる姿勢だし、それがハッピーエンドにつながりましたよっていう作品の論調なんですよ。もう気持ち悪いなこれと思って、全然面白くないって話です。シバトラーがおすすめしない漫画ナンバーワンですね。ナンバーワン簡単にナンバーワンだった。すごい、いやマジで僕人生で読んだ漫画なんかトップクラスに嫌でした、シバトラーは。絶対上司の言うことの方が正しくないですか？そのパチスロしてるやつはパッて逃がしたらまたやるし、見せしめとしてある程度のね、処分効果を与えなきゃいけないし、で、人を信じ、まあ、みんなを信じましょうって言って一貫した性善説で行動するやつはね、意味ないですからね、刑事として。まあ、あの、わざわざ上司が捕まえてきてさ、うん、結局逃がしたらさ、うん、一見泥棒だよね。そう。何もしてないから。そう。
そうだからなんかね、それわけわかんないんですよ、あの漫画。それをすごいいいことのように描いていて。作者は何かあったのかね。いや、うん、だからバカなんじゃないですか、書いてるやつ。でもちゃんとさ、その上司がこうやってることとかさ、調べて書いてるわけだよね。うん、そうですね。バカじゃない気がするけど。いや、だから取材力のあるバカですよね。その見分けるときに靴がポイントとかの話をこう一生懸命聞いて資料に落とし込むことはできるけど、あのメッセージを作れないバカ。正しいメッセージに落とし込めないバカじゃないですかね。すごい嫌ですね。まあそうね、そうだな、気持ち悪いよね。だからあれはめっちゃいいんですよ、僕漫画のあの GTO がすごい好きで、GTO っていいことをしてるっていう意識が全くないんですよ、鬼塚先生に。うん、その腹立つから壁に穴開けるとか、腹立つからバイクで突っ込むとかなんですよ。ね、あれはめっちゃ気持ちいいじゃないですか。だからその正しいことをしてるぞっていう論調じゃないので、やりたいようにやってるっていう、うん、すごい気持ちいいなと思うんですけど、シバトラはこれが正義だみたいな描かれ方なんで、超嫌です。わかった。うん、そうね。正義と思って、立ち悪いことやってる人が一番立ち悪いよね。うん、そうですね。そう。っていう話にまとめられるかもしれないですね。